おはようございます。なごみけです。今回の動画はルームツアーです。以前から割とご要望の多かった企画なので、部屋の全体をご紹介していければと思います。半年前に引っ越してきて、いろんな家具を揃えたり工夫を凝らすことによって住みやすい、暮らしやすい部屋を目指してきました。まだまだ最終地点とは言えませんが、ぜひここまでの工夫をご覧いただけると嬉しいです。それでは行ってみましょう。現在僕は相方さんと2人でこの部屋に暮らしています。部屋はワンルームなんですが、ちょっとしたギミックもあり、それは後ほどご紹介したいと思います。床はもともとフローリングだったんですが、ここにコンクリート調のタイルを敷いています。本来店舗用のタイルなんですが、これを貼らずに置くことによって床をカフェとかギャラリーのような雰囲気に仕上げています。最初からこの DIY をやる想定だったので、元の部屋の床の色とかは全然気にしていませんでした。床とか壁はね DIY できるので、あんまり気にしたってしょうがないかなと思ったりしています。このワンルーム自体は合計でだいたい20畳ほどになっています。いろんなスペースに分かれているんですが、まずはこのリビングスペースから。中央にはソファーを置いています。こちらは仮木ニュースタンダードのエレファントソファーです。いつか買いたいなというふうに憧れていたソファーだったんですが、引っ越しを機にもう購入してしまいました。2シーターのモデルで寝そべることもできます。最も惹かれたのはこのフォルムですね。この幾何学的な形がものすごく好きなんですよ。針地はダークブラウンだったかなを選んでいます。かなりのバリエーションから選べるので、いろんな色味を見ていただければなと思います。個人的にはマスタードカラーとかね、あとちょっとモダンなグリーン調の色とかも好きですね。ちなみにソファーにあるクッションはどちらもアクタスのものですね。これもまた幾何学的なグラフィックがかなり好みです。こういう柄が僕は多分ずっと好きなんですよね。中学高校くらいからですね。そして横には草ですね。僕はアマゾンオリーブの木を置いています。もう実家から連れ去ってきて一緒に暮らし始めてもう4年半くらい経ってますね。本当にもう親友みたいになってます。コンクリート調の鉢と上から土を隠すように麻布を敷いています。割と日当たりはあるので、このくらい部屋の真ん中に置いといても全然日光浴はできるかなという感じです。そしてもう一つ植物を置いていて、これがビカクシダですね。これも3年くらい一緒にいるんですが、着実に大きくなってきています。もともとこんなにちっちゃかったのにね、もう今じゃちょっと窓際の日当たりのいい場所で育てています。そしてリビングには照明を一つ、アンドトラジションのフォーマカミ JH5 というモデルで、提灯のような雰囲気が特徴のペンダントライトになります。モダンな雰囲気とのバランス感がすごく絶妙で、北欧旅行に行った時に一目惚れして買ってしまいました。旅行から帰ってきてずっと買おうと思ってたんですが、タイミング見計らってたら6000円値上げされてて、ちょっと萎えましたね。僕が割とアートとかグラフィックが好きなので、そういった系統のものも飾っていて、一番大きなものでいうとこちらの早乙女哲平さんのポスターですね。キリンジというアーティストのジャケットになったりしていて、僕もそこから知りました。キリンジ好きなんですよ。キラーチューンとかぜひ聴いてみてください。もう一つ飾ってるのが小沢優さんのイラストですね。餃子パーティーをしている絵なので、キッチンの近くに飾っています。このアットホーム感あふれる雰囲気とか、猫がいるのも好きですね。そして時計はヘイのアナログという製品になります。厚みのある独特のシルエットとシンプルな文字盤がかなり好みです。パッと見るだけでは時間がよくわからないというのもポイントです。そしてその下についているこのよくわからない四角い物体、これ実はインターホンを隠すための箱なんです。僕の DIY ですね。3個900円くらいの段ボール箱の底をくり抜いて扉のようにしているというようなアイデアですね。もっとかっこいいやり方ある気がするんですけど、全然そういう製品ないんですよ。ちょっとね、どっか出してほしいななんて思ったりしています。そして床に転がっているのは、一つはこちら無印良品のスツールですね。すごくシンプルな見た目ながら、値段も数千円とかなりお手頃に手に入れることができます。中はバケツのような形で収納になっていて、僕はカメラ周りの機材を収納しています。動画撮影しようってなってカメラを撮るのがめんどくさいと、それだけでもう今日撮らなくていいかってなっちゃうので、このハードルをできるだけ下げるというところにも貢献してくれています。そしてもう一つ床に転がっているのがシンクオブシングスの箱です。
箱なんですよ。スーパープランツという香港のブランドとコラボした時のアイテムを購入したんですが、どうにも箱が気に入ってしまってそのまま飾っているという感じですね。最近差し色青にハマっているので、こういったアイテムをインテリアとしても部屋の中に散りばめたりしています。続いては先ほどもちらっと見えたかもしれませんが、キッチンです。とはいえキッチンは正直めちゃくちゃ綺麗かと言われるとそうでもないですし、相方さんもよく使うので、あまり僕の好みとかだけで工夫するわけにもいかないので、あえてそこまで手をつけていないというのが実情です。ちらほらと紹介すると、例えばこちら冷蔵庫はアクアの製品ですね。どうしてもシルバーの冷蔵庫が良くて、ただいいサイズ感でいい値段のものが全然売っていなくて、結構探すのに苦労した記憶があります。ゴミ箱はなんかセブンイレブンみたいな名前のこちらのシルバーのものです。このシェルフかな、そういう名前のものは。はい、こちらもステンレスのシェルフになっています。楽天で割と安く購入できました。そして電気ポットは結構僕の中では必需品なんですが、引き続き山善のものを使っています。バルミューダほどお金を出せないけど見た目にこだわりたいという方にはかなりおすすめの7000円8000円くらいで購入できるポットです。そして奥の棚、これは IKEA の棚ですね。パーツやサイズいろんなバリエーションがある中でこちらを購入しています。よくあるキッチン棚がやっぱりねダサいので、どうにかインテリアとしてバランスの取れたようなアイテムがいいなということで、探した結果こちらになったという感じです。ここにはいろんな家電を置いていて、オーブントースターとか電子レンジ、炊飯器も、こんな感じでしまえるようになっています。そして調理器具はこんな感じでマグネットのフックで天井からぶら下げています。また以前のお部屋でキッチンに使っていた無印良品のファイルボックスを使った収納も引き続き継続しています。上の棚の無印良品のカレーを入れたりね、他にももろもろ食品を入れるのに使っています。正直キッチンでいうと紹介できるのはこのくらいですかね。扉が真っ赤なのに関しては絶妙に気に入っていません。そして再びこのメインルームの方に戻ってきて、ソファーの奥にあるのがダイニングスペースになります。正直生活動線で言うとキッチンの隣にないというのは不便っちゃ不便なんですが、とはいえインテリアの雰囲気はここがかなりいいので、お気に入りのスペースとしてここにダイニングを設置しているという感じです。このダイニングのスペースには床に無印良品で最近購入したいぐさのラグを設置しています。畳のような雰囲気ですね。これがよりジャパンディの雰囲気を加速させています。畳の上にテーブルを置いたり椅子を置いたりってどうなんと思われるかもしれませんが、これ畳じゃないですからね。ラグとして僕は捉えているので、多めに見ていただければと思います。テーブルはずっと使っている楽天のものですね。1万円以下で購入したテーブルとしてはかなり気に入ってずっと使い続けていますね。さすがに2年以上経過していることでちょっと汚れが沈着してしまったり、傷がついてしまったりはあるんですが、気に入っているので実用上も問題ないですし、このまま使っているという感じです。ここに設置しているのが、イサム野口の明かりという照明です。日本ではもう販売されていないらしい 13A というモデルになります。フィンランドで購入してきました。やっぱり天の弱なのでレアなモデルというのにもちょっと惹かれましたし、明かりの柔らかな雰囲気とこの角張ったデザインのバランス感がとても気に入っていますね。椅子、ここには2脚置いているんですが、1つはこちらの、イデーで購入したコンベントチェアです。流行りに流行りまくったチェスカチェアを彷彿とさせつつも、僕はこっちの方が好みだったりしますね。そしてもう一つが Y チェアのリプロダクト品になります。なのでいつか本物を買いたいなとか思ったりもしています。ポスターはこちらもフィンランドで購入したアルテックの80周年のポスターですね。アルテック今年90周年なので10年前の記念ポスターがまだ売ってたということなんですね。売れ残りを買ってきました。あとはもう一つ購入してきていて、こちらは西山博之さんのイラストレーションになっています。この方の作風僕かなり好きなんですが、最近だんだんと人気が出てきていて、街中でもたまに見かけるようになってきましたね。嬉しいやら寂しいやら、でもちょっと厄介なファンみたいで申し訳ないです。で、ここの窓はバーチカルブラインドによって光量の調整や遮光をしています。バーチカルブラインドはこういった縦型のブラインドで空間自体をすっきりとした印象にさせて、
オフィス感と家感のちょうど合いの子くらいを狙えるような雰囲気を出してくれます。調光もかなり手軽で、時間帯によってこの角度を調節して取り入れる光の量を決められるという感じですね。個人的にはこの窓につけるもので一番かっこいいのはこのバーチカルブラインドだと思っています。値段とかが許せば結構おすすめの選択肢なんですが、カーテンとかと違って外の空気はもう漏れなく通してくれるので、寝室とかに置くのはおすすめしません。あくまでリビングとか普段の生活の場所から若干離れた場所の窓におすすめという感じですね。そしてこのダイニングスペースの横には僕のワークスペースを設置しています。こんな感じでデスクをアイランド型、要は社長席スタイルに設置していて、壁を背にして常に集中環境が保たれるようにしています。空間が許す限りは絶対にこの壁を後ろにした方が人間集中できると思うので、皆さん自宅とかあと会社のオフィスとかで試してみてください。デスクは僕が仕事でも関わらせていただいているプレダクツのデスクです。スタジオというモデルになっていて、白い天板とウッドの側面がワーキングデスクながら家具のような部屋に馴染む雰囲気を出してくれています。このプレダクツのデスクはカスタマイズ性の高さが魅力で、様々なモジュールをつけることによって自分好みの環境を構築できます。これについて語り出すとキリがないので、これはまた別の動画で詳しくご紹介していきたいと思いますが、ざっくりこんな感じで巻き取り式の充電ケーブルを設置したりだとか、引き出しを設置したり、あとディスプレイ用にこちら、例えば野口関西さんの牡蠣とかポットみたいなものを設置したり、いろいろと自由にこのデスクをカスタマイズして楽しんでいます。デバイスが多いながらケーブルが比較的スッキリしているのも大きな魅力です。椅子はビトラのものを使用しています。正直いただき物なのでこだわりとかは特別ないんですが、腰痛持ちの自分でもかなりフィットしてくれていて、とても気に入っています。ベランダではいろんな植物を育てていますが、メインはこちらの盆栽ですね。心拍という植物を育てています。無印良品のうちでも外でも使えるシェルフを使ってディスプレイしつつ外で育てるということを比較的両立できてるかなと思ってます。盆栽もそうですけど、このシェルフもかっこいいですよね。中からパッと見た時にも結構いい感じに入るなというふうに思います。さて続いては今までほぼ見せることがなかったこちらのベッドゾーンですね。ベッドフレームはシータかなという名前のこちらのベッドフレームを使っています。ちょっと周囲に余白のあるような小上がりのような雰囲気も気に入っています。その上に無印良品のマットレスを置いているという形です。で、枕もちなみに無印良品になります。去年登場した寝返りの打ちやすい枕でしたかね。枕カバーは基本的に毎日取り替えるようにしています。偉いですね。肌荒れとかが軽減されると伺っております。効果は分かりません。ベッドサイドにはこちらシマエナガですね。北海道で収穫してきました。そして間接照明として明かりももう一つ設置しています。イエローのカラーリングがいいアクセントになっています。下はアルテックのスツール60の限定モデルですね。そしてベッドの横に置いているのがこちらのデスクです。以前からこのチャンネルを見ていただいている方は見覚えがあるかもしれませんが、僕が先ほど紹介したプレダクツのデスクに乗り換える前に使っていた DIY で作成したデスクになります。通称スポンジボブデスクですね。サイドや前面をウッドリブで覆ってどこか書斎のような雰囲気の強いアナログな印象のデスクに仕上げたんですが、中はちゃんとスタンディングデスクということで機能性も抜群に仕上げている一品です。 DIY 懐かしいですね。過酷でしたねあれは。このデスクは現在相方さんが使っているので全然捨てたりしてないですよ。まだまだ現役で使っております。個人的にはこのデスクの高さとベッドフレームが高さがほとんどぴったり合うというのも気に入っているポイントです。そしてもう一つベッド付近に置いているのがテレビになります。ハイセンスのモデルをおよそ2年半ほど使い続けていますが、現状不満はありません。このテレビを設置しているテレビスタンドは、ウォールのシリーズになります。壁掛けテレビにかなり近いスッキリ感を演出してくれています。その結果背中の配線はこんな感じでとんでもないことになっておりますね。で、ただテレビの背面に Wi-Fi のルーターとか、あとはスイッチとか
いろんなものを収納できるというのも個人的に気に入っているポイントです。Wi-Fi ルーターの一番の隠し場所はこのウォールのテレビスタンドなんじゃないかなと勝手に思っています。で、この部屋何度も言いますがワンルームになります。2人とも在宅で仕事をすることもあるんですが、ミーティングが被るときにはこちら中心を扉で区切ることによって実質 1LDK のような形で使用できるというのが、この部屋の特徴なんですね。ただ扉は上からの吊り下げ式になっているので、上にレールがついているんですが、床面にはレールが出てこずに、普段は本当にワンルームという感覚で使っていますし、ミーティングが重なる時以外はもうずっと開けっぱなしになっています。2人暮らしでそれでストレスたまんないかと聞かれることも多いんですが、僕があまりにも外出しまくるので、そこら辺のストレスはなさそうです。水回りに関してはそこまでこだわれていないので軽くというところですね。ハンドソープは以前から紹介しているオーガニット、こちらのトラモントという香りを使っています。森のようなスパイスのような独特な雰囲気のある香りがとても気に入っています。そのくらいですね。そして玄関からメインルームまでの廊下は一面が収納になっています。僕のものはここに全て収納されていて、中には服はもちろんのこと、その下にも無印良品のスチールユニットシェルフを組み合わせて本当にいろんなものを収納しています。細かなアイテムだけでなくロボット掃除機とか本とか、あと 3D プリンターなんかもここに置いています。で、この収納の中にはなんと洗濯機置き場もあるんですよね。ずっと使っているドラム式洗濯機を引き続き愛用しています。ちなみにこの洗濯機保証期間1年で1年1ヶ月経過したところで壊れました。3万円余計に払いました。廊下に置いているのはこちらのグリッドという iPhone などのデバイスを分解したような形で見せているアートになります。個性的で結構気に入っているアートです。玄関の鍵はスイッチボットのロックシステムでコントロールしています。声やスマホの操作で鍵が開くようになっているんですね。Alexa やスイッチボットのハブなどのスマートホームデバイスはアダプターなどを介して天井のダクトレールに設置しています。僕はこういったガジェットが部屋に露出されてあるのがあまりにも好きじゃないので、もう天井に追いやっているという感じですね。これでどこからの声も拾いつつ、普段の視界からは消すということを両立できています。ということで、ここからお出かけに行ってきます。照明を全部つけて。はい。ただいまということで、アレクサに指示を出すだけで部屋の明かりがつくようになっています。シマエナガを照らしているのはセルジュムーユのデスクライトになります。以前まではデスクの上に置いていたんですが、ベッドサイドとも相性が良さそうですよね。間接照明を取り入れてから本当に家の夜の雰囲気がかなり好きになりましたね。部屋全体を明るくするのではなくて、ちょっと暗いこの雰囲気を楽しむということで、寝るまでのちょっとした楽しみになっていますが、僕は大抵5時台6時台に起きるのが普通なので、結局帰ってきたらすぐに寝ちゃいます。以上が今住んでいる僕の部屋の一覧になります。皆さんいかがだったでしょうか。ご紹介したアイテムとか工夫がぜひぜひ皆さんの参考になれば嬉しいです。また皆さんからコメントをいただけるのが一番の励みになりますので、賛否両論何でもぜひぜひお寄せください。このチャンネルでは他にも理想のライフスタイルに近づけるための様々な動画を載せているので、ぜひ合わせてチェックしてみてください。チャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。ということで今日はこの辺で。以上、なごみけでした。では。